公表されていない闇の部分ではないかなと思います。これおすすめしちゃうとね、あのディーラーに怒られちゃうんですけど、残価設定クレジットから逃げる方法っていうのをね、お伝えしたいと思います。税抜き表示されてる残価が多いと思うんですけど、はい、皆さんこんにちは、高之でございます。私ですね、先日あのリースって損するって本当っていう動画と、車のね、自動車ローン残価設定ローンの闇というような感じの動画を2本上げさせていただいてですね、大変反響をいただいております。でですね、今回あの何個か質問をいただいたりしたんで、そちらに対して答えていきたいと思います。皆さんね、やっぱりあの残価設定型のクレジットって身近にあるローンなんで、契約した方とかこの時悩んだ方いっぱいいらっしゃるんですよ。でこのようなね、質問が来ました。事故車になっても残価で買い取れば問題ないってことですよね、という質問が来ました。はい、もちろんそうです。事故車になっても、事故車になっても残価を払う場合っていうのは距離数制限とかが全く関係なくなるんで、もう一律です。その残価を、税抜き表示されてる残価が多いと思うんですけど、その残価に消費税を足していただいて自分で買い取るという方法があります。でですね、ちょっと今回はね、お得な方法をねお知らせしたいと思います。お得な残価設定クレジットから逃げる方法というのをね、お伝えしたいと思います。まあ、何個かねいろんな方法あるんですけども、そんなに難しくないんですよね。まあ、要はその残価設定型クレジットを契約したとしても、銀行とかで、金利が低いローンがあれば借り換えちゃえばいいんですよ。はい、そうすると銀行がディーラーに対して一括で振り込みしてくれて、契約者は契約変更で銀行のローンを自分の好きな問題なく払える回数で、60回とか72回とか84回で払っていっていただければ、5年で残価設定をするパターンよりもう最初から7年とか8年でずっと同じ金利でやっていただいた方がお得な場合があります。まあ、ただですね、残価設定型クレジットって結構金利低いはずなんですよね。お得にはなってるはずなんですけども、ただその残価を買い取ってくださいってなった時に、その残価って結構大きいので一括で皆さん払えないじゃないですか。でその時にまたその残価を分割払いでローンを組んでくださいってなった時に、金利が今まで払ってた金利と違うんですよ。 1.6% とか 1.9% 2.数%でやってたのが急に 5.8% とか 6% とかっていう金利になったりするんですよね。まあ、そこはね、なんでかっていうと、まあ、新車ではなく中古車を買うっていうようなローン会社の組み方になるので、その残価の車をまた買うっていうことになるんで、新車のような低金利では扱ってくれない車屋さんがほとんどになっております。まあ、そこがね、あんまり公表されていない闇の部分ではないかなと思います。そこでね、ポイントなんですけども、私の、まあ、おすすめ、これおすすめしちゃうとね、あのディーラーに怒られちゃうんですけど言っちゃうと、その残価で買い取る時期が近づいてきたら買い取り屋さんで、査定をします。で、まあ、要は結論から言っちゃうと買い取り屋に売っちゃえばいいんですよ。はい、でただですね、ちょっと注意しなくてはいけないのは、あの買い取り屋さんは買い取り屋さんで所有権がついてると買い取ってくれないんですよね。なんで所有権解除の書類をもらって初めていくらですって現金もらえるんですよ。で逆にディーラーはディーラーで残価を払ってくれないと所有権解除する書類を出しませんよっていうことになるんで、お金のやり取りが発生して初めて
動くんですよね。まあ、買取側は所有権解除の書類が あって初めて、名義変更をして初めてお金を渡すことができる。それで売買成立なんで、なのでね、お金のタイムラグっていうのが出るんですよね。それなので、まず最初に買取屋さんで査定をしておいて、で所有権がついてるんですけども、買っていただいた金額で、全額返済してきますんでっていうような話をつけておきます。そしてその後ディーラーに行って残価とね、その査定額を比較して、買取額の方が高ければ、じゃあそれだったら買取屋さんに売っちゃった方が得ですよね。なので、そこで、まあ、これはね乗り換える場合の話ですよ。もう次に何か車を売って、車要はなくなっちゃうんで、まあ、ローンもなくなりますけども、車がなくなっちゃうんで、まあ、残価設定ちょっと今まで嫌だったな、これからはね通常のローンに戻してまた新しい車乗りたいなっていう場合の戦法です。ディーラーに行って残価設定の部分を買い取る場合の話をして、買取注文書っていうのを作ってもらいます。そしてこの買取注文書をもとに車の売買契約書の代金を立て替えてあげる必要があります。まあ、これはねどっかから借りてください。まあ、すぐね戻ってくるお金なんで、どっかで借りてください。でそれで払っちゃって、100万円なら100万円払っちゃっていただいて、所有権解除の書類が出ました。でその所有権解除 の書類と車を持って買取屋さんにすぐ行きます。そして、大変お待たせしました、この車売却しますって言うんで、その買取屋さんで、例えば120万円で売れました。そうすると20万円どっかから借りてきた100万円をお返ししても、手元に20万円残るというですね、ことができます。でこれがね走行距離が少なくて、その方の車がね程度が良かった場合についてです。これが走行距離がそのリース契約とか残価設定の走行距離数の規約ギリギリだと、多分その残価設定とトントンか、それよりは査定額が買取額が落っこっちゃったりするんで、その場合は返しちゃった方が無難です。で、残価設定の規約上追加料金が発生したりして返却するのに、問題がある場合は買取屋さんにちょっと売りに行って金額を聞いてみたりするっていうのもいいかもしれないですね。ということでね、今日はちょっとね、特殊な方法をお話しさせていただきましたけども、まあ残価設定でね、お困りになったらですね、まあこのような方法もあるんだなということで、知っておいていただけたらと思います。またね、ちょっとこの動画内でご説明しきれなかった部分もあると思うので、このチャンネルのコメント欄の方にですね、どしどしコメントの方いただけたらですね、お答えさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。ではまた何かの動画でお会いしましょう。じゃあね。